お腹が空いた時だけパンを食べます。しかし、私のような外国人は少し悲しいです。または、ベトナムバー。人は本当にいつも外国でパン屋を見つける。食べるだけで幸せになります。それはパンの値段です。150と200です。パン屋さんやベトナム料理店に行くこともあります。1週間後の自分にご褒美をあげるようなものです。また、疲れますよ。皆さん、食べたいわけではない。特に、ベトナム料理店の近くにない家。1ヶ月も食べられません。あなたが食べたい場合は、台所に自分自身をロールする必要があります。今日は姉が夫を頼んだ日です。寝て、遊んで。彼にそのたわごとを与える。そこで、二人の姉妹はカウボーイヌードルの鍋を作ることにしました。私が持っているこのレシピ、ルーズラーニングは TikTok で姉妹を獲得します。彼女のチャンネルは日本で料理をするフエガールです。このレシピは美味しいと言わざるを得ません。それは素晴らしいことでございます。食べる人は誰でも褒められなければなりません。レシピとその方法。私はそれを準備しています。誰もが見ることができる画面上にあります。ビーフヌードルスープを食べてから皆さんを打ちましょう。食事はほぼ終わった。まずいけど、味はいいです。ことを言う。あなたはよく食べます。あなたは私と一緒に食べます。あなたのこのレシピは美味しいです。弟はもうすぐ食べ終わります。それから、そうではございません。ここにいて、妹と一緒に寝てください。その通りです。私の気持ちはとても強いです。私の気持ちはみかんのように酸っぱいです。一つはお願いします。二つは冗談です。今日はおむつを2枚貸します。おむつを借りさせてください。彼は本当に借りたおむつを取り出した。受け取りました。息子の顔を見てください。彼は表情豊かではありません。